アベマプレミアムなら格闘代理戦争やアベマ限定コンテンツが全て見放題。今すぐアベマプレミアムを登録。赤コーナー佐々木はプロボクシング3勝のうちその全てがですね KO 勝利というハードヒッターです。そして尾崎はテコンドーの元全日本王者。バックグラウンドが違う両雄の戦いになりますけれども、尾崎はもうそこを捉えてボクシングプラス総合の相手対テコンドーの自分、一種格闘技戦だなんていう風なコメントもありましたね。いやー、佐々木選手が立ち技の試合でどういう動きをするのかっていうのがすごく興味深いので、出だし注目ですね。そうですね、あのクラッシュの宮田プロデューサーもそうですね、これが見たかったのかもしれませんね、はい、何が起きるか分からないところに期待していると。尾崎も返しています。いや、その後こう人を食うような動きもありましたね、はい、佐々木は赤いグローブ、左のミドルキックから左のパンチ、まあ、あの経歴もそうですけど、はい、まあ、確実にオーソドックスじゃないタイプの選手でしょうね、ここの何秒かの動きを見る限りでも超トリッキー、はい、そして2人ともそんな動きができますよね、はい、バックブロー、今のバックブローも回転してそのピークのところで相手に当て込んでいく、攻撃力はありそうですよね。一撃は怖いでしょう。イラリハイは尾崎、さらに続けて放とうとしますがかかと落とし。いや、これなかなかスリリングですね。そうですね、なんか佐々木選手の動き見てると、はい、尾崎選手の得意技をなんか一通りやってみ見てやろうぐらいの感じなんじゃないですかね、そしてその上を行ってやろうというのがもう顔つき表情から見えますよね、はい、左のローキック探るようなのは青いグローブの尾崎。さあ尾崎の方は K1 の久保優太戦一つ敗戦がありました、はい、そこからの再起ということになりますね、はい、まあ、あの久保選手とやった試合もですね、そんなにパンチ詰めていく、どうだ、最後に右がありましたが、いや今右当たったと思いますね、はい、尾崎のパンチですよね、はい、ノーダウン、あ、ダウンではありません。いや、ただこれダメージあると思います、佐々木選手はそう見えますよね、はい、残り1分10秒、まだ時間はあります。だいぶ慎重な様子に変わりました佐々木、距離の詰め方がちょっと尾崎も変わってきましたね、はい、ちょっと慣れてきたところもあるんじゃないですかね、佐々木選手の動きに。なるほど、はい、もう見切ったという、はい、部分がいくつかありますね、はい、佐々木選手がすごくスタンス広く取って構えているので、はい、これを構えるとバックスピンキック、はい、下の蹴りは当たりますよね、インローアウトローは、さらにパンチの間合い、その微妙な違いなんでしょうけれどもね、はい、ここも追いかけて佐々木が赤いグローブ振るってくるところ、尾崎はしっかりガードしてますね、はい、まあ、佐々木選手のパンチをしっかりディフェンスして、まあ、下から崩していこうというそういう感じじゃないですかね。どうやら焦りはなさそうですね、はい、あと10秒、佐々木が、あ、逆にここで待ってはいけないんでしょうね。そうですね、ここで下がると、蹴られ続けちゃいますからね、はい、今回はあのチームドラゴン勢のキャプテンというセコンドで支えて、はいはい、役割を担ってます。とにかくドラゴン勢は袖、京太郎選手、上松大輔選手の顔も見られますよね。大きな蹴り、しかし倒れ込みました、当たりません。ここも距離は尾崎が分かってきたんでしょうね、はい、さあそんな中で第2ラウンド以降、はい、中村さんはどうご覧になりますか。いや、あの尾崎選手のインローがこれ効いてきてると思いますね。インロー、はい、あのインローってちょっと地味な技なんですけど、まあ、ずっと蹴られれば効きますし、はい、まあ、尾崎選手結構効かせるのがうまいんですよね。あ、タイムストップ、これは両手で使われる、そうですね、豊永レフェリーからはいわゆるその首相撲の体勢になってはいけないという注意、
やってないんだよななんて言ってる風にも見えますね。これですね、尾崎、はい、結構試合した選手とかに聞くとこれが効いたっていう選手が多いんですよね。はい、やはり微妙にその足首の位置ですとか、はい、体重の乗せ方だったり蹴るタイミングもうまいんでしょうね。マークブロー、そして忘れてはいけないのはあのトルネードスターという異名のゆえんですよね。しっかりこうオーソドックスな相手の足を潰して、はい、それで相手が出てきたところに右ストレートだったり、回転系の技で取るっていうのが尾崎選手のスタイルですからね、はい、ちょっとずつその術中にはまりつつあるんじゃないですか、佐々木選手の方が動きも少し、はい、その前進力ですよね、はい、やや止まったか。あ、セコンドからもローキック、はい、右ローを効かせてという声。これだけ足のスタンスが減るとカットはちょっと難しいでしょうからね、はい、あ、そうですね、はい、むしろこう嫌がるような膝の動きですよね、はい、パンチを合わせたいところだとは思うんですけども、スタンス選手の方が、はい、まあ、でもこれだけ蹴られると、まあ、効いてきますからね。佐々木の左足です、はい、前足、あ、左のパンチは強いんですね。変わらずパンチには注意しながら、ここも総合格闘技でいうところの右スーパーマンパンチ、佐々木が見せました赤いグローブ。しかし尾崎は冷静です。ここも左ミドルキック、時折佐々木がフェイントも見せますけれども、尾崎はどうですか、ほとんど動じていませんか。そうですね、もう確実に自分がやらなきゃいけないことをこう忠実に実行してるっていうのは、そういう試合運びだと思いますね。やはりこのリングでの経験値上位というところが見えてきましたね、はい、あ、聞きましたね今か。大船足技、最後は振り下ろす右ロー、はい、内側から左足を効かせておいて、最後外からの思いっきり蹴り落とすようなローなんで、はい、違うローキックで、はい、ダウンを奪うことに成功しています。尾崎、立ち上がった佐々木、ここで第2ラウンドが終了しています。本当に見事な前足潰しですよね、はい、セオリー通り。こっから尾崎選手は前、ここも、はい、前に前に出ようとしたんですけれども、ローで殺しましたね。またこのラウンド最初のダウンは、この試合2度目のダウン、佐々木文也、立っています立っています。これ気持ちは強いんですね、はい、しかしどうだ、今度は1回転ダウンではありません。でももう何かその風圧一つも辛いような印象があります。回転に回転を重ねる、まさにトルネードスター、これが尾崎刑事なんですが、左のパンチはまだある。佐々木バックロー、いやもうここはもう尾崎選手見せ場じゃないですかね。このテコンドー仕込みの技で倒したいんですね、はい、完全にそれが見えてくる。いやもうリング下へ落ちてしまいそうになる佐々木、2度目のダウンです。ちょっとこれはもう、いやもう厳しいですね、足も効いて、しかもあのこの蹴りがバンバン飛んできますからね、はい、もう1回ダウンを奪えば尾崎の KO 勝利です。佐々木も必死、いやでも足が悲鳴を上げている、ボディも顔面も同様になって、試合は G エンドです。尾崎刑事3ラウンド KO 勝利。世界インファイナルで、いい試合が見せ
ですね、このライブ63キロ慣れてきたんで、70キロから60に落として63キロ、だいぶ慣れてきたんで、いろいろ2日目始めてきました。もっといい試合する自信があるので、谷川プロデューサー11月ぜひ戻ってください。今日以上に参ります、必ず勝利します。あとメインで2試合、大事な後輩が大勝負します。ぜひ最後まで、チームドラゴンがどんどん勝ってるんで、拡張して格闘技界を責任していきたいと思いますので、応援、チームドラゴン、そしてプロデューサー尾崎刑事を応援よろしくお願いします。どうもありがとうございました。いや、さすがに雄弁でしたね。はい、iPad 欲しいです。